動画を見ていただきありがとうございます。ケイスケと言います。よろしくお願いします。はい、はい、ということで今回は僕のチャンネルで初めてのコラボをふみたろさんがしてくれるということで、僕の大好きな超巨大クレープが食べられるクリスティーヌさんにやってきました。でちょっと久しぶりに来たらこのメニュー値段が変わってました。でちなみにクリスティーヌさんといえばこのバナナ、もうバナナ推しがすごくて、バナナ入りのクレープは50円高いといった感じです。で前は全部のクレープだいたい500円ぐらいで食べれたかなっていうイメージだったんですけども、さすがのこの物価高で値段が結構100円200円ぐらい上がったかなって感じです。このチョコパフェクレープも760円に値段が上がっておりました。で欲しいクレープ分この券を取って並びます。で注意事項がいろいろあるんで、ルールを守って美味しく食べましょう。いっぱいルール書いてます。で車で来る場合はしっかり駐車場に止めましょう。近隣のお店に止めない。でバナナはおすすめだけど途中でなくなりますということで、作ってる様子はこのような感じで、相変わらずのこのクリームの盛り具合です。そしてバナナも相変わらずの盛り具合となっております。で最後にこのシスコーン、コーンフレークをもりもりかけて、ものすごい巻き方をしたらクレープ完成です。はい、絶対持たないんですけど、手のひらでこう両手で掴めるもの。あ、はい、ありがとうございます。で久しぶりに来たら本当めちゃくちゃでかくて、後ろの方も驚いてました。そう、持ってみるとめっちゃ重たくないですか？すぐに穴開いてるんです。ということで2人で公園に移動して食べていきたいと思います。動画を見ていただきありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は同じメガネかけておりますイケメンのふみたろさん、今回僕人生初めてコラボしていただけるということで、クレープ食べたいということでクリスティーヌさん来ております。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。こんにちは、ふみたろです。以前ケイスケさんの動画にはね、スイパラの時にね軽くお邪魔させていただいたんですけど、今回ねケイスケさんの初コラボをね、僕なんかに捧げていただいた。いい年した男性2人でね、はい、クレープ食べていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いただきます。じゃあカップルに見られますね。確かにこいつら何やってんのかな。どうやって食べればいい。端っこから。なるほど。はい、端っこないんですよね。すごい、うん、まん丸です。うまっ。よし、あ、同じとこからチョコからいきます。真似します。めちゃくちゃ美味しい。え、美味しい。美味しくないですか。クリーム美味しい。クリームめちゃくちゃ美味しい。やっぱなんといってもこのバナナ。バナナ推しがすごいんで。あ、抜けない。入れてくれてる。ある程度食べないとバナナ抜けない。そうです、こんな感じで圧力で。はい、クリームの圧力で。一個質問したい。めっちゃどうでもいい質問です。はい、ああ、どうでもいい質問待ってます。はい、ゲームとかしますか。ああ、今はもう全くしないですね。全くしない。全くですね。昔はしてました。昔はもちろんしてました。何してました。まあ小学生の時はそれこそポケモンとか。赤緑ですか。ああ、僕は青だったんですけど。まあまあまあ一緒ですね。どんどん破けてくるんですか、重みで。どんどん食べづらくなってる。うん、めちゃくちゃ美味しい。全然大味ってよく大きいやつだとね言われると思うんですけど、うん、マジで美味しい。スイパラで偶然隣の席になったのがきっかけでコラボしましょうよって言って、やっぱケイスケさんといえばこのねクリスティーヌさんのクレープがとんでもなくバズってたということで、いやこれね僕もすごい食べたいなと思って、なんで今回ね一緒にこの初どでかクレープ食べられて、めちゃくちゃ、めちゃくちゃ楽しいです。そう言ってもらえて嬉しいんですけど、でもここ本当美味しいんで、まあ、めっちゃ待つけど。やっぱもう、うん、人気なところは待たないとこがないですもんね。うん、悲しいかな。あ、そう、このままアイムドーナツ。はいはい。表参道。ああ、新しいよ。めちゃめちゃ並んでて、15分か30分ぐらい待ったけど、一個も進まなかった。帰りました。わざわざ。あんな進まないですか。買ってましたよ、ね。はい。何時間待ちました。初めて行った時は2時間。
2回、すべて2回行ったんですけど、うん、2回目は開店前に並んだんで、うん、1時間半ぐらいで買いました。待ちますね。こう店内狭かったり、うん、なかなか1人がじっくり選んでやってるとなかなかやっぱ進まないのはありますね。表参道はなんか表参道だけに表になりました。注文するとこは。何をするところが？あ、注文するところが。外にある。はい。そこで。青空広場。はい。危ない。今あのガチの危ないが出ましたね。はい、ちょっと助け。あ、でもどう助けられますか？頑張って食べます。Can I help you？ とりあえずあのあこいつを、はい、たいだけでちょっとどやりたいわけでもないんですけど、はい、全然思ってたより余裕ですね。あ、余裕ですか？はい、これ2個ぐらいだったらいけそうです。マジです。僕は1個でもいけます。さっきも並びながらね話したんですけど、なんか甘いもの、まあ、好きでねよくで食べてくるんですけど、なんか葉っぱですか今落ちてたの？多分葉っぱです。あ、はい、甘いものをまあそれなりに食べれるのは、ね、やっぱもう運が良かったと。この体に生まれて、お母さんが、両親が産んでくれたこの体に甘いものたくさん食べるよってね、多分願いを込められたんだと。言ってみればもっと食べたいですもん。ケーキ20個ぐらい食べれるようになりたいと思いますもん。でも結局やっぱ求め出しちゃったらもう、キリがないんですから、うん。テレビチャンピオンになっちゃいます。テレビチャンピオンとか分かる人？確かに。テレビチャンピオンね、昔はね、大食いといえばもう、テレビチャンピオンでしたからね。ホットドッグとか、なんか、食べ物じゃないぐらいの勢いで詰め込んでました。でも本当にあれはまさに、令和には合わない感じがありますよね。うんうん、面白かったです、うん、平成感ありましたね。うん、平成っぽいっす。パチンコファイトクラブ、はいはいはい。する見てました？詳しくはないですけど、普通に流れてたら見てましたね。この後、衝撃の展開があっていうの、毎日毎回大体日常生活で起きえないような衝撃のことは起きますから、うん、起きてますけど、はい。まあ、僕のチャンネルも、ケイスケちゃん、ケイスケちゃんで言ってた。チャンネルと混ざっちゃった。ケイスケさんのチャンネルも、結構年上が多いです。僕のチャンネルめっちゃ、目上の方が多い。そうですよね。僕もそうなんで。だから結構知ってる人はね、確かに。いると思います。テレビ、全然最近見てなくて、本当わかんないですよ。見られますテレビ。アンパンマンぐらいですね。見なくな、いつの日か見なくなりましたね。なんか気づいたら見てなかったです。お子さんいるとでもやっぱお子さん用の番組に詳しくなりますね。そうです、食べるの早いですね。うん、いいですよ。だってあれなんかあるんで。めっちゃ余裕そうですね。全然です。まだほんと序の口いった感じ。3個ぐらい買えばよかったですね。でもやっぱ2人だと物理的に最大4個になっちゃいます。まあ、そうです、確かに。保冷バッグ持ってこないと。はいはいはい、はい、そう、保冷バッグに大量に買ってる人がいてビビりましたね。2人いましたね。あれはすごいやり手でした。うん、こんだけ美味しくて安くてだったらね、1回で大量に買った方がね、うん、お得ですからね。だいたい口コミではこれ1個買って3日ぐらいかけて食べますっていうのはよく見ます。はいはいはい、1日2日だから、まあ、美味しくて食べれるとはいえ、うん、やっぱちゃんと食べれる自分の体を作ってこないとというか、そうですね、覚悟とともに、うん、ちゃんと作んないといけないですから。もう食べた、早っ。いやでも本当に美味しくて、はい、マジ一瞬ですね。スッスいきました、スッ、うん、本当飲み物でした。こういうのやんないんですけどもさ、あんまり。あ、よく見ますね、こういうの。僕もちょっと恥ずかしくて。ごちそうさまじゃない、めちゃくちゃ美味しかったです。食後の運動で1時間以上歩くって決めてるんで。全然やってない。糖尿病が怖い。ただまあ年齢的にもね、普通にそうですよ。あの体に出なくてもどこで、うん、どこでどうなるか分かんないですから。そうです、運動は大事です。
運動してても運動したら安全とは言えないですから、ね、体張ってるんです、はい、かわいい。こちら実は2個買いました。なんだっけ、最初説明するの忘れてました。多分これがね、なんだっけ、チョコバナナクレープ、はい、チョコパフェ、チョコパフェクレープ760円でガナッシュチョコ、ガナッシュクリーム、生クリーム、バナナと、あとシスコーンっていうので、これがレアチーズクレープ、レアチーズと生クリームとラムレーズンっていうのがあったんで、これはね、さっきのに比べるとだいぶ可愛いサイズです。まあ半分ぐらい、半分ぐらいます。なんかあんまり今まで食べたことないレアチーズです。結構本当に卵が入ってるって言ってたんで、多分オリジナルのレアチーズクリームなんでしょうね。卵感が本当に結構ありますね。レアチーズなの。そうですね。レア卵ですね。確かにすぐ腐るって言ってましたね。そう。絶対すぐ腐るよ。めちゃめちゃ念をされて、すぐ食べたよって。腐るからって。って言ってる間にもう、2個目食べちゃいました。そうですね。あ、僕も食べました。今さら。しれっと。ラムレーズンは、ちょっと癖はあるかもしれないですね。若干、本当にラムっぽい感じが強めです。ラムシュート。はい。だから本当にラムレーズン好きな人じゃないと厳しい。ちょっと、そういえば食べ、あ、いやいやいや、あげますよとか言ってましたけど。でも足りなそうだから、たぶん食べてください。もう、ここについたクリームもあ、すごい。これ、レアチーズっていうか、危ない。カスタードクリームっぽいですね。ですよね、うん。ちょっと卵感が。あ、でも、後からレアチーズ感きます。あ、すごいクリーム、確かに。こんな味のレアチーズ初めてかもしれない。そうですよね。すごい味。食べた。まあこれはね、こういう食べる、なんか、猫落ちた。ケイスケさんもね、結構食べ放題で、うん、まあそれ、よくね、食べてる。なんかあんまりね、こうやっぱ運動してる風にはね、見えない。で、まあ、僕はね、よく聞かれるんですけど、まあ、僕はもう筋トレ大好きマンなので、だし、筋トレめっちゃする、プラスめっちゃ歩くんで、どう考えてもまあ体型維持は、頑張ってますよっていう、まあ日々アピールしてるんで、もう、なんで太らないのっていうのは最近言われなくなったんですけど、ケイスケさんは何かやってますか、はい、僕最近サッカー始めましたっていうのと、あと去年の10月ぐらいからランニングしてます。ジョギング、ランニング、最近は週3回ぐらい5キロ走ってます。で、残りの3回はサッカー練習してます。はいはいはい。じゃあもうほぼ毎日何かしらの運動はもう結構してます。はい。そうか。まあでも言うてね、5キロって、まあ、失礼ですけど、大した距離じゃないですよ。そうですね。まあまあ。食べ放題をチャラにできるとは思えない。うん、じゃあまあまあまあ、でもね、それぐらいで、まあ、ケイスケさんはまあ維持できちゃってるってことですよね。そうですね。はい。はいはい。人によってね、違いますから。はい、どれぐらい食べたら太るとか痩せるとかね。うん。はい。言うてね、別に僕もね、筋トレも、この食べるのも全部好きでやってるんで。めっちゃ腕太いですね。いや、細いですね。そうですよ。そうです。太いです。だって筋トレしてないければ、そりゃそうですよ。あれ？腕立てぐらいはちょっとしてます。ちょっといいですか？はい。あ、でもなんか筋トレしてないのに、いい筋肉のつき方してます。才能あります。始めようかな、筋トレ。才能あるんじゃないですか。はい。2個目のね、レアチーズが割ともったりしてたんで。聞いてきます。結構お腹は満足しました。本当に最初のやつは、もうふわふわのクリームで、めちゃくちゃ美味しかったんで、マジで全然いけましたね。本当美味しいです。美味しかった。ガナッシュクリーム、超美味しくないですか？めちゃくちゃ美味しい。すごいね、大変。いろんなルールがあるし、うん、めっちゃ並ぶし、うん、大変なんですけど、うん、まあね、興味ある方はね、埼玉県の、稲町かな。の、羽抜駅。羽抜駅。はい。駅からね、もう徒歩20秒ぐらい。はい。とこにあってびっくりしました。超近いです。めっちゃ近いと思って。もう降りた瞬間、あ、いや、ケイスケさんいる。ということで、今回は、ミカロさんにコラボしていただきました。ありがとうございました。こちらこそ、ありがとうございました。ありがとうございます。で、ふみたろさんは、すごい、
甘い声で、動画を。そういう、ちょっとあの反応しづらい。あ、反応しづらいですか。いや、でも、そうじゃないですか。僕の声はなんかかすれてるなっていう声ですけど。声大事じゃないですか。いや。あ、そう、甘い声で甘いものを食べて紹介されてて、あと、ちょっとジャンルは違うんですけど、あれですね、甘い系の食べ放題に行かれてて。はい、それは事実です。そう、なんで、ぜひ、僕のチャンネルで焼肉とか見て、お腹いっぱいになったわって、お肉はってなったら、三田さんとこ飛んで、甘いものをなんか食べた気になってもらえたら嬉しいと思うんで、はい、あ、そう、これだ。チャンネル登録とグッドボタンしてほしいなと思います。三太郎さんの方も概要欄にリンク貼っておくんで、はい、はい、ぜひお願いします。ぜひよろしくお願いします。ということでありがとうございました。のごちそうさまでした。